つもと軍の編成が違うだけでここまで機能不全に陥るとは。いくら模擬戦とはいえこれはまずい。俺たちの軍はまるで連携が取れていない。わらわが参ったぞ。押されておるのか。父上が心配なのじゃ。行きます。彼女は光秀殿の娘。父親と一緒ならうまく連携が取れるはずだ。光秀殿のもとへ向かってもらえますか。ご案内します。ください。やったぜ。了解なのじゃ。道中の敵はわらわに任せよ。ここで華麗に忍びが登場。合流なんてさせませんぜ。黙って浮かせてはくれぬか。父上のため押し通るのじゃ。早期の将兵とは勝手が違うわ。その手をお貸しください。やがったぜ。せっかくの増援もこのままじゃ無駄になる。力を発揮できる相手のもとへ誘導すべきだろうな。父上の危機なのじゃ。わらわが助けに行くぞ。その手をお貸しください。やがったぜ。討ち取ったり。策を使う余裕もないか。父上、やっと会えたのじゃ。増援とはあなたでしたか。娘とならうまく足並みを揃えられるでしょう。光秀殿の部隊はこれで大丈夫だろう。さあ次は反運長援軍として参った。随分劣勢のようだな。カーン殿が来てくれたか。うまくやればカコードン殿を焚きつけられるかもしれない。カーン殿、カコードン殿が苦戦しているようです。案内しますので加勢してもらえますか。承知した。この天下無双の剣で太平を切り開く。こうも思い通りにならんとはな。少し仕置きが必要か。新西軍の面々は手間取ったようじゃね。それじゃあ我ら武田には手も足も出んよ。行きます。軍神関羽殿か。仲間と合流されては厄介だ。この雪村がお相手いたす。敵将討ち取ったり。よかろう。お主の槍、拙者の刃で打ち砕かん。その手をお貸しください。やがったぜ。支えねば。来ませ。相手となる。加工トン助立ちに参った。押されていると聞いたが。余計なことを吹き込んだ奴がいるものだな。貴様の手など借りぬ。そこで見ていろ。カコートン殿の目の色が変わった。きっとこれでなんとかなるだろう。おいおい、すっかり包囲されてるな。武田軍相手じゃ分が悪いか。最後は柴将殿か。波獣殿のもとへ案内するのがいいだろうな。柴将殿、
果汁殿の部隊に助勢してもらえますか。俺たちが案内します。ああ、分かったぜ。その手をお貸しください。果汁なら一緒にいても気が楽だ。敵の増援か。親方様のためにも通すわけにはいかない。そうなるよな。めんどくせえけどやるしかないか。その手をお貸しください。やったぜ。よう果樹、援軍に来てやったぜ。師匠、俺を笑いに来たのか。まあいい、来たからには手を貸せ。二人は風景の友。息ぴったりにうまく動いてくれるだろう。信玄公、遅くなり申し訳ない。ここからは我ら徳川軍が助勢いたそう。わしらも行くとするかね。本番はここからじゃよ。総員、ひるまず敵の援軍を迎え撃ちなさい。その手をお貸しください。やがったぜ。敵の包囲は俺が蹴散らす。総員、中央を守りきれ。今さら敵の増援と体勢はとうに立て直した。迎撃しろ。勢いは俺たちにあります。このまま信玄殿と家康殿を倒しましょう。さあ、かかってこい。敵を逃げるしかない。真田の忍びとしてここは負けられない。ドローン。その手をお貸しください。やがったぜ。俺が叶う相手じゃねえか。娘をこれ以上危険な目に遭わせたくないですね。私が前に出ます。今日の父上はいつも以上に気合が入っておる。かっこいいのじゃ。姑息な手を使いよるわ。影の遠兵剣山。よっ、待ってました。さすがは半蔵の旦那。やがったぜ。この過去を現状を抜かせると思うな。さすがは加工と見事な覇気よ。行くぞ雪村。兄上、真田の戦我らで示しましょう。この身をもって敵砦とならん。そのまま敵を引きつけろ。各部隊孤立せぬよう注意するんだ。果汁に任せとけば心配いらねえな。俺は適当にやるか。真田幸村、その力見せてもらおう。なんという闘志。真田の戦、ここに示さん。この力で皆を守りきる。いざ戦場に勝負。ごめんなさい。突破させてもらいます。家康様を守らないといけないので。敵に切り込む。
敵止められまいぞ。この機を逃すわけにはいきません。衝突です。関羽の力などいらぬ。俺たちの力でこの戦に決着をつけるぞ。加工トンばかりに任せてはおけぬ。拙者も参らねば。ここまで勢いがあるとは急増軍とはいえ侮れん。光秀殿、模擬戦とはいえ一切手は抜かぬ。さあ我に挑め。お互い娘が見ている前での戦いです。私も譲るわけにはいきません。任務を完遂できないなんてダメだ。ダメすぎる。家康様に手出しはさせません。この状態の直虎が相手なんてな、まるで手が抜けねえぜ。すみません、倒させてください。君を背負うミス負けられん。勝利は目前だ。敵を駆逐しろ。加工トン、拙者も参ろう。勝手にしろ。深く。四条たち援軍を誘導したのはお前か。おかげでうまく回っている。いえ、俺は少し手伝いをしただけです。皆が実力を出し切れてよかった。この手をお貸しください。やがったぜ。さてどう攻めちゃおうかね。行きます。しくじっちゃいました。連携が取れなければ取れるようにすればいい。模擬戦だけど多くのことが学べたな。俺は相変わらず何もできなかったが、皆の絆で勝ち取った勝利、そう言っていいだろう。ジョジョは謙虚なのじゃ。そなたのおかげで勝てた。わらわはそう思うぞ。